い、こんにちは、石原スポーツです。皆さんお元気ですか？ダバーン、そうです、この箱はセブンさん、お待たせいたしました。あなたのオーダーミット、公式オーダーミットヤーディーですよ。楽しみでございます。これかっこいいんですよ。それではどうぞ。はい、じゃあ今日も検品していきます。いつも通り指図書の内容に従いまして、順番にね、皆さんにも見ていただこうと思う次第でございます。じゃあ準備します、少々お待ちくださいね。はい、お待たせいたしました。じゃあ順番に行きますね。セブンさん、ありがとうございます。いやー、この箱いいですよね。はい、今箱のことは置いといて、おー、ミットでございます。大きいミットがパツパツに入っておりますね。じゃあ早速見ていきましょうか。いいね、おー、これはメッシュバッグのヤディだ、ヤディね。開けましょうね。あれ、おー、キャメルがかっこいい。しかもカラーがシンプルでございます。ヤディモデルね。素晴らしい仕上がりです、皆さんね。じゃあ順番に行きましょうか。GHMSOMPRYM ですから、ヤディモデル34インチでございますね。特徴は大きめ、深めで横型ですね。ビュッ、横型ですね。で、親指寄りにポケットセンターを作りやすいタイプ、メッシュバッグっていうのがね、こうヤディモデルになっておりますけれども、うーわ、これは眼福ですね。指カバー、指当ていらない、ここね、メッシュですからね。はい。衝撃吸収剤もいらない。ラベルは MLBL サイズ。じゃじゃーん。キャメルブラックがこのキャメルのミットに生えておりまする。かっこいい。で、もちろん、プロっぷりだから。キップレザー。キップのキャメルですよ。これ上品じゃありませんかね。本体レザーは見た通りキャメル。トリムもウェブも全部キャメルでございます。基本ね。で、メッシュバッグだけがブラックということで。すげえよくできてる。コンベンショナル、かっこいいね、ヤディね。これコンベンショナルだし。四欠クロスでしょ？クロスロックでしょ？小指のフィンガーループ、ピンキーループは、これ二本掛けになってますね。立体成形、かっこいいですね。後で確認しますけど、これはドライフォームでね。いい感じですよ。あ、続き行きましょうね。本体レザー、キップレザー言いましたね。平裏レザーは今見ました。友川のキャメル。レースは見た通りブラック。こうキャメルブラックだけでビシッと締まってるな。このメジャーリーグマークもかっこいいしな。このタイプですから切りはみになって、縫い糸カラーはこれ。よく見るとキャメルにスカーレット。この辺も計算してますね。赤ですよ、スカーレット。ね。素晴らしい配色じゃないですか。それではワンドーラーがね、確認するんですよね。刻印はキャメルですから、もちろん渋く焼き印です。焼き印がね、派手さはないけどね、一番こう、しっくりくるんじゃないですか、このキャメルにね。と、私は、まあ、好みだからね、これはね。派手なゴールド、シルバーもいいけれども、このインクも入ってない焼き印。かっこいいじゃありませんかね。これでね、一杯いけますよね。はい。オーバル R でしょ？かっこいい、これもね。あのキャメルブラックのオーバル R ですね。刺繍、何の刺繍からいこうか。ローリングス刺繍が、ここローリングス刺繍ね。それからオプションになりますけど、ザ・ゴールドグラブカンパニーの刺繍はこの薬指の外側。確認事項は以上かな。ちょっと見せていただいて。いいですね。やっぱりこのシェイプがいいですよね。こう掴むタイプね。キュッキュッとね。ちょっと親指側にセンターがあってっていうね。このワイドなヒンジもそうですし、この親指側のパッドも特徴的ですよね。この辺とかね。かっちょ、んで、そうなんだよな。ローリングス、ここがな、いつもかっこいいんだ。ここはね、ガッガッガッってなってるね。掴むぞっていうね。久しぶりにこれ興奮しますね。ライトトゥーね。CM41 のパターンになるんだね。この、ヤディはね、34インチでございますね。はっはー、これはでもほんと渋い色な、ご子息のキャッチャー相手をするのに購入されたと思うんですけど、いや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 、
これは最上級ですね。本体が税抜き6万円、ドライフォームのオプションが1000円、刺繍が1000円で6万2000円。税込みにすると6万8200円のコースです。最上級 MLB スタイルのキャッチャーミット公式。ね。で、普通の高校生さんだと、あんまりね、使えない、色とかマークとか入れられないから。それがまたね、大人の作るオーダーっていうのはね、かっこいいです。大人っぽいです。本当にね、大人って言ったけど。うーわー。どうもありがとうございます。あまりのかっこよさにね、検品も早々にもううわうわって言ってるだけになっちゃいましたけど、すげえ。セブンさん、ご来店お待ちしております。ありがとうございます。キャッチャーミート太田検品の脇でございました。それでは皆さん、さようなら。今日は皆さんに年末の朗報があります。この時期ですからね。農民さん、ほら見てこれ。お財布やね。お財布、大丈夫大丈夫。大丈夫。挨拶してください。あ、どうもジーノです。どうもジーノですってなってるから絶対やろ。絶対絶対、信用できんで。大丈夫よ。うん、みんな待ってんだから出演を。いや、みんな待ってんだけど、みんなこの人信用しちゃダメだよ。だいたい頭なんかお酒のことしかないんで。お店のこと考えてますよ。こんなもんやろ。うん。で、98% お酒やろ。美味しいお酒飲みたいなって。そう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 。早く夜にならないかな。飲みゃいいじゃん、昼間から。ダメじゃん、アル中になるでしょ。冷静に考えたらもうアル中なんだよ。いや、違う違う。日中からお酒のこと考えてるっていうことはアル中なんだから。違うよ、アル中だとこんななってくじゃん。こうやってなってない、なってない。某長長さんやないか、それ。この人の名前はいいんだ。自分の名前は某って言ったやん。某長長っていう名前。某長長さん。ちょっと待って、ね、そこまで言ってないし。この間、うん、実演の試合終わってご飯食べに行きましょう。はい、まあ、いつもの若だけ行ったんで、うんうん、僕でこんな風にね、こんな風に座ってね、うん、おじさんを、うん、まあ、いつもの、うん、を座らせて、うん、向かいに多分新入団の子2人、うん、で宴会やってみる。某長長さん、誰とは言えんけど、うん、N 長さん、うん、もうその後ね、上機嫌でね、誘われなかった？スカートされなかった？じゃなしにね、うちのテーブルにね、ビール持ってきてくれたんやけど、みんな車っていうね。そうね、ふね、大丈夫や、この時間帯、ね、そらそれは言っちゃダメでしょ、ここで。ピーレと、ピーレと、うん。あ、これでいいや。うん、もうね、
いつも思うんだけど。あの人はずっと飲んでるからね。でも、うん、一昨年、去年か。去年の人。いや、聞いた。うん、で、飲む量減ったって言ってた、うん。入院してね。でね、うん、まあ、いつもね、一緒にね、まるで長縄さんの、お付きの者のように、うんうん、まるで王様に、魔法使いみたいな感じで、いつも、たまるです。ティーベさんっていう人がついてる。うん、長縄さん、ね。みんなでフィリピン行くのかな、うん、そう。もうね、飲めとかなんか言われるんだけど、もう飲んだってもう